今回は、FF12 のイベントの今日プラスやっていきたいと思います。で、メンバーはこんな感じで、なんとか、玉ねぎバーストでね、ご利用していこうかなと。で、まぁ、ちょっと弱点がね、変わってそれ以外が効かないっていうのが、厄介だから、そこは、玉ねぎでいこうかなと。無属性だからね。無属性は効くはずだからね。で、回復かパネルトラーサーで、いけるかな多分。と、フレンドさんはエルドさんの玉ねぎバーストをお借りします。魔力と攻撃力下げて炎属性弱点に、ね、炎属性攻撃。はい、最初が炎属性で、ね、弱点。よし、まずフランさんが、オーバーミスト、沈黙がね、入っちゃうときついんだよね、特に回復したり。耐性つけてるけど、9だからあんまり、なかなかって。あ、オッケーオッケー、いい感じいい感じ。沈黙さえ入らなければなんとかなるはず。うわ、危なっ。あ、いいね、2回発動いいね。でも今じゃないな。もうちょっと後でやってくれた方が嬉しかった。いいね。弱点が氷。いいね。雷か。雷は持ってきてないんだよね。なんでこっからはもう速攻大魔法で。ファースト切れるのが思ったより早いな。半分か。どうしようかな。セブがまだいいよね。まだいいと思うけど、出とこう。よし。いいよいいよ。いいダメージ、いいダメージ。これで。あ、でも、この敵後半からだよね。強くなるのは。ここから。レア。うわ、めっちゃ食らう。ああ、会えなかったか。
やばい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 ぞ。2回発動、こういう時に2回発動しないと。遅いなんだけどな。うわあ。頼む頼む、2人ならまだ大丈夫だよね。3人が生き延びてくれればいい。もうちょいもうちょい、プラハさんとどめよあーとどめよ。おおよかった。まあ回復2人がねなくなってるけど大丈夫でしょう。多分。オッケー。いや、これは嬉しい。よかったよ。まあ、二人はね、レベルも低いからね。よかった。ミッションいけて。で、次が、なるほど。はい。はぁ、よかったよかった。じゃあ、今回は、はい。バイバイ。